はい、どうもトングです。そうですね、世間では明日台風がどうのこうのと言ってますが、雨、強くなってきました。明日暴風警報出ちゃうと、11時までに解除されないと、明日の、今テスト期間なんで、明日のテストが明後日としあさってに追加されるというね、最悪な事態に陥るというね、複雑な気持ちです。台風ね、まあそんな感じです。